歩けこの薄な。皆さん俺の友達を殴った報いきっちりと支払わせてやる。
機を提案します。ベルゼビュート。僕が解けるのを待とう。隙あり。これは死ぬ。我が友プラチナデビル魔王レオン・クロムより、それともプラチナムセイバーと呼んだ方がいいか？好きに呼ぶがいい。やめろ、そんな趣味はないと言っているだろう。相変わらず釣れない男だ。まあいい、場所を変え